んじゃかじゃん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 じゃかじゃん。サメチャンネル。サメです。こんにちは。今日はですね、肩を攻めてターゲットをですね、攻めていきたいと思ってます。最近のですね、肩のトレーニングというのは、いろいろ模索しながらですね、いろいろやってるんですけど、プレスやってサイドレーズ、この辺で、なるべく追い込むようにしています。それでは行ってみます。40のバックプレス、50キロいきます。もう一丁50。よし、50ラスト。インターバル30で、ウェイトを45に落としてエッジします。もう一度45。インターバル30で、30秒で、40キロ。
はい、続いて、インターバル何秒だろう、インターバル1分で、15-15 のサイドレイズやってすぐ、10のサイドレイズ、しゃあ、うわなるべくゆっくり意識ゆっくり意識、もう一回同じ2セット目、よし、よし、せい、もう一丁、続いて、ウェイトをね 2.5 落として、12.5、12.5 と7キロ7キロで、追い込んでいきます。インターバル時間今ので、2分10秒。よし。よいしょ。7キロ7キロ、ゆっくりしっかりしっかり追い込む、しっかり意識して、ラストインターバル1分、インターバル1分、よっしゃ、インターバル1分、これ肩、終了、バックプレス、50から40にダウンして、それ10セットサイドレイズ15キロ15キロ10キロ10キロと、
ダウンス 12.5、12.5、77で、5セットですね。これ肩の、まあ、大体いつも自分がやってる肩のトレーニングです。まあ これからね、まあ相手、まあこの腹もね出てますけど、あえて公開しましてね、まあ、甘えないように、これからですねガンガントレーニングの動画もねガンガン上げていきたいと考えてます。まあ、とにかく公開することでね、まあ、自分の甘えっていうかね、トレーニングについての甘えをなくしてね、追い込んで、これから一生懸命、トレーニングさらに、引き締めてね、しっかりと心をね、強い心を持って取り組んでいきたいと思います。それではさよなら。